3月28日日曜日夕方6時23分のホームポイントはオボム風で、おお、いい感じのうねりが伸びて伸びて、ここでブレイク、あー、インサイドブレイクですね。まあでも良質な感じのうねりがブレイクしてますね。ホームポイントの右もほぼ無風で、あ、右の奥なんかいい感じのうねりが入ってますが、乗れる感じではないのか。あ、でもまあ待てば分かりませんね。うねりが右の奥に向かっていますね。気温は16度ぐらいですね。風はほぼ無風というか、今風ないですね、無風ですね。この波音を聞いて近所のポイントに今行ってきました。意外にコンスタントに乗れました。ここにこれだけいい感じのうねりが入っていれば近場で乗れるポイントがありましたね。明日どうですかね。